全然ダメだった。川の水は恐るべきすごい服持ってるのになかなかこれ履けないな。それやべえな。川の水はすごいなくなったけど、川の上も昨日あ、ファミマ出てきた。ファミマの頭が見えた。世界的メガヒット映画「ボヘミアン・ラプソディ」19日ワウワウで放送。ちょっとね、ヤマシンとか超やばい。わあ、水戸北降りれるわけないよ。死んでる。あ、このところがなんか何あれ。崩壊した。浮いちゃったんだ。